お疲れ様です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ホテル泊まったんでしょ、ビジホテル泊まったと思って、はい、駅前のところにラーメン食ってね麺屋優で昨日ちょっと話してたんですけど、うん、すごいこう手を出してるように見せたりとか、あのパスガードも狙ってないんですけど、うん、狙ってるように見せたりとグイダ、はい、パウンドなんかでも全然そんなプレッシャーなかったんですけど、すごい髪を振り乱して打ってるかのようにあれそうだよね、パンチもさ、はい、あれ倒そうと思って打ってないよね、見抜くとか、ね、すごいよね、そこを見抜けるって、うん、あれは全体違うよね、うん、まあ、そういうパンチも打ってんだろうけど、そういうなんか手数のパンチだよね、あれ、うん、あれで当てようと思ってないようなパンチ結構振り回してますもんね、うん、そうアグレッシブだと思って、けどなんか俺映像17試合ぐらいもらって全部見てないんですけど、それ結構見返してると意外とそうでもないよね、うん、なんか、あ、なんか自分が今までこうして見てイメージしてたのとなんか、うん、実際見返してみるとちょっと違うなみたいな、うん、蹴りとかも完全にそうですよね、前蹴りとかこう顔に来るけどこうただ出してるだけだよなみたいな、当てようと、うん、倒す蹴りじゃない、見せてる蹴りっていうか、うん、なんかそう、おここにパンって来るからこうすごく見えるけど、これ倒そうとしてねえなみたいな、うん、見せてる印象良くしてる感じは すごいしますよね、うん、